台風15号による影響で午後0時現在も千葉県のおよそ4万9000軒で停電が続いています。君津市では家屋が被害を受けた人に向けて応急処置をするためのブルーシートの配布を行っています。市役所ではおよそ1000枚のブルーシートを用意して対応に当たっています。また大量に出ているゴミの受け入れも問題になっています。君津市にある清掃工場では11日から受け入れを始めていますが、昨日までに7トン以上のゴミが集められています。清掃工場ではこれまでに経験したことのない量のゴミだとして処理に追われているということです。